おはようございます。本日はですね、サイトのモーティングルーティンを紹介していきたいと思います。今日はこれからバイトがあるので、大体朝10時にアラームをかけて今起きました。まず起きて何をするかといえば、少し間を置いた後、菅井が起きてるかを確認して、これから菅井の布団に入ります。やっぱ朝はね、菅井の布団に入って一回寝ないと落ち着かないんですね、これが。ああ、落ち着きます。やっぱりこれが一番落ち着くんです。朝はこれが一番、自分がまあ目覚めるというか、一番落ち着くんですよね、やっぱり。で、ちょっとすると、菅井が起こしに来るんですよ。あ、起こしに来ましたね。そろそろ起きろ、お前は。で、足で蹴られて、起きるふりして、痛いな、起きるふりして、立つふりをして起きます。頑張って体を起きようと思ってます。のふりして、もう一回菅井の布団で寝ます。これがね、菅井をおちょくる一番楽しい朝のルーティンなんですよね。おい立つや。おそしたらまた菅井が起こしに来て起きます。やっぱり二度寝は気持ちいいな、菅井の布団の二度寝は気持ちいいなと思っていますね、これは。それ何回やんの、早く。そしてまた起きるふりをして、もう一度寝ます。もういいから、早く。これが落ち着くんですよ、ね、もう早く。菅井をおちょくると落ち着くっていう俺の精神もどうなってるんだとは思いますが、でここで完全に起きると見せかけて、もう一回寝ます。もう一回寝るんですよ。もうほら早く見せかけて寝る。これが一番朝は気持ちいいですね。起きました。まずは最初は歯磨きですね。やっぱり歯は自分にとってのアイコニックですから、一番綺麗にしていかなきゃいけないですよね。歯磨き粉を、まあ、結構多めにつけます。僕はクリニカのフッ素がたくさん配合されている歯磨き粉を使ってですね。でちょっと歯に歯磨き粉をくべて一気にいきます。もう一気にいくんです。もう一気にいくんですよ。もう自分の顔が変とかもう関係ないです。ここら辺はもう一気に行きます。一気に行くんです。もう前歯、奥歯、歯の裏、もう全部行くんです、一気に。もう白目向いててもね、関係ない。もうどこ向いてようが関係ないんです。歯をしっかり磨けば。もう素早く、菅井が待ってるので、なおさら素早く。それが起こしてくれたんでね、もう早く準備をしなきゃいけないっていう気持ちでね、なおもう素早く。そしたら次はシャワー浴びます。シャワー浴びてる時はね、もちろんあの声が響くので、起きるために歌を歌います。何を歌うかって言ったら決まって、これはもう近藤真彦さんの、これもハイティーンブギなんですよね。ハイティーンブギー朝歌うとめちゃくちゃ気持ちいいです。シャワー浴びながらハイティーンブギは、なぜかシャワー浴びてる俺とマッチするというか、まあ、マッチだけにうまいこと言った気もします。うマッチ、本当にうマッチ、めちゃくちゃうまいこと言ってますね、これ。でも気持ちよくシャワーを浴びて起きました。もうマイク代わりです。シャワーがもうマイク代わり。それですね、今度はちょっとしたセットに入っていきます。まずは電動シェーバー用のクリームを肌に塗ってから、肌を傷つけないようにヒゲを剃っていくところですね。これは毎朝俺イケメンだなぁと鏡を見つつヒゲを剃っております。ふんだんにね、
この電動シェーバー用のクリームを塗りたぐりまして、相変わらず目が細いですね。さあ電動シェーバーが入っていきましたと。これはもうもみあげの下から僕は行くんですよね。もみあげの下から行って上に、もういつも基本大体こういう時は口をパクパクさせてヒラメみたいな顔になってます。まあカレーでもいいですけどね。ヒゲが剃り終わりましたと。剃り残しないかなとちょっと確認をして、次はね豆乳イソフラボンの化粧水をちょっとばかし肌にパンパンしていきます。やっぱり肌大事ですからね、いい感じに肌を潤わせていきたいと思っております。僕はパンパン叩かないでしっかり染み込むように下から上へ下から上へ、で顔のむくみが取れていきますようにこうギューッと引き伸ばすような感じで僕は化粧水をつけております。化粧水がつきましたら今度はドライヤーを当てていきますね。まず手首を動かして、ちょっと汗もかいてきたんですかね。これもう体にちょっと風を浴びてます。もう気分はもう TM レボリューションですね。もう全くあったかい時期になってきたのに、この冬時期はみたいな、もうホワイトブレスですね。で髪が乾き終えたら少しワックスとにらめっこをしながらワックスをつけていきますと。まず全体的にワックスを広げて、で今回の髪型はですね、10年後のちびまる子ちゃんの花輪くん、もしくは10年後のスネ夫くん、まあ実写版だと山下智久さんをちょっとイメージした髪型となっております。もう左にね、左の方に、もう自分から見て左の方にクワッとクワッとしていくんです。スプレーをうまい具合にして、これ風が吹くと一発で終わりの髪型なのでなるべくカチコチにします。でここで一言、鏡を見ながら、決まった決まった。はい、今日のバイトはですね、めちゃくちゃロックな居酒屋で今日もバイトをするのでこんな格好で行っております。今はだいぶあったかい時期、今日はねこの日は25度とか26度とかぐらいあったじゃないですか。すごく暑かったです。これでねバイトに行くんですかね。今日も頑張ってください斉藤くん。はい、というわけで今回は僕のモーニングルーティンを紹介いたしました。皆様も自分のモーニングルーティン様々あるかと思いますが、ぜひよければ斉藤のモーニングルーティンをぜひ参考にしてみてください。チャンネル登録よろしくお願いします。それではバイバイ。